お茶の間の西崎美久です。ハローキッチンへやってきました。イエーイ。はい、普段料理はあまりしないんですけど、料理を作ることは大好きなので頑張っていきます。本日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。先生、今日は何を作るんですかね。はい、今日はシュニッツェル。シュニッツェル、それは一体どういうお料理なんですか。ウィーン風のカツレツですね。カツレツ、はい、豚肉を揚げてトンカツみたいな感じですかね。はい、ね、おしゃれなトンカツ。お、楽しみです。頑張っていきます。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それでは早速進めたいと思います。はい、まず、シュニッツェルの付け合わせのマッシュポテトを作って。はい、マッシュポテト。じゃがいもね、茹でて裏ごししてピューレ状にしていくんですけれども、はいはい、茹でるとね結構大変なので、時短テクニックでレンジで、まずこういうペーパータオルを濡らします。はい、これ包みます。おー、ふわっと包む。ふわっと。ラップでくるむんですけど、はい、ちょっとね隙間が空いてるぐらい。だけど中で蒸気が回るぐらい。やってみてもらっていいですか。わかりました。はい、ふわっとですね。ふわっと包んで。ふわっと包んで。ここに乗せて。はい、ラップに。はい。でこれもふわっと。これもふわっと。つけない。離し。離してレンジの中で、はいはい、家庭の電子レンジ600ワットだと、はい、1個だと 4、5分、2個だと6分から7分ぐらい。そんなにかからないんですね。でもそうですね、600ワット6分、はい、始まった。3分ぐらいいったらちょっと向き変えるとか、出来上がったら皮むきやすくなってると思うので。あ、はい、なるほど、柔らかくなってるってことですか。そうですね、火が入る。シュニッツェルって名は、あの日本で食べるとんかつと違って、はい、薄いんです。あー、すごい。平べったいと。平べったい。おー、これ今ちょっと熱いので、そうですね、薄くしなきゃいけないんですけど、はい、叩く叩く叩いて叩いて薄くするんですか。叩いて薄くするんです。なるほど、はい、失礼します。はい、失礼します。すごいですね、なんかお肉って感じがします、はい、お肉ですよ。そうですよね。ラップも大きめに、はい、おー、でこれ手で叩いていってもいいんですけど、はい、よくやるのはハンマーとかなんですよ。ハンマー、はい、でもハンマーないんで、ちょっとこういうビンとかでどんどんどん、すごいですね、結構どんどんやってください。どんどんいきますね、はい、あ、心が痛い、どうしよう、失礼します。これもう結構強くでいいですか。はい、いや、そうですそうです。ああ上手に広げていってください。平べったくなってますね、はい、おー、すごい。お肉ってこんなあれで白べって、そう、意外に広がるんですよ。すごいですね、硬いかなと思ったら結構上も、そうですね、いい感じです。もうそれぐらいでいいかもですね。あ、本当ですか、はい、おー、いいと思います、すごい、はい、知られたくなった、うん、ちょっとここら辺が筋があるので、はい、この辺だけちょっと切っておけば、はいはい、これね、せっかく薄くしても火が入るとね、キュッて縮んじゃうんですよ。ここが、ここ切っとくと縮みにくくなるので、はい、すごい。で包丁で、はい、この感じで解けば、ここと、ここら辺ちょっと、はい、あ、私が、はい、意外と切りにくいんですね。切りにくいですね。これでも、まあ切れてるかな。切れてますか。はい、まあ切れてますか。はい、まあ、切れてますね。よし、どうしよう、はい。いいですよ。ありがとうございます。はい、では卵をここに割ってください。はい、割りますか。はい、卵大丈夫ですか。卵1個しかない、これは。いやいや、あります。失敗しても大丈夫です。はい、よりも。卵ぐらいだと割れるんですよね。料理はやるんですか。ちょこちょこやってたんですけど、はい、上京してからあまり自炊をしなくなってしまって、はい、でも好きなので、うん、好きな気持ちがあればできると思って。それが一番大事です。そうですよね、はい、じゃあこれ溶いてください。はい、よいしょ、こんな感じで。もっとあのね、白身が硬いんで、あ、なるほど、よく切ってほしいですね。白身を切る。ちょっとこの白身、これですか。そうそうそう、このなんかそうそうそう、ネバネバしてるんですか。そうそうそう、そこから切る。おお、白身を切るっていう単語を初めて聞いたんですけど料理人が使う言葉ですね。あー、すごい、はい、すみません、料理人になったらいつか白身を切るっていう単語を、はい、料理人じゃなくても使ったらいいじゃないですか。あー、確かにかっこいいですよね。かっこいいみたいな、何切るってみたいな。お母さんに言ってみます。フライ作ったことあります？
お父さんは作ってくれたことはあるんですけど、はい、自分で作ることはなかったので。なるほどなるほど。塩を塗って、はい、粉をつけて、卵を塗って、ちゃんと順番に並べておきます。あ、ありがとうございます、はい、分かりやすい。でこう塗るっていうのはこうペタペタ塗るんじゃなくて、こういう感じです。こういう感じ、上の方からパラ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 っと、はい、この辺も意外と距離感が難しいんですね、はい、はい、返して、返してこうして、うん、おお、塩ここだけ多い、ね、あ、本当だ、分量が難しくないですか。素早くこう、こう、そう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 、おー、学んだ、おー、はい、いいと思います、すごい、はい、やった、粉をつけて、ね、はい、つけたらちょっとはたいてくださいね。はたく、こう、あの、つけすぎるとこの卵つかなくなる、はい、あー、なるほど、うっすら、あのね、ファンデーションとかで、あ、ファンデーション、なるほどなるほど、今ファンデーションをしてあげるので、これから裏表つけます、裏表、なんなら横もちょっとつけて、横も、これビタッていきますね、叩いたらいいですもんね、うん、つけたとはいえ、おお、そう、横もつけるんですよね、横も、もう大丈夫でしょ、あ、大丈夫ですか、うん、大丈夫ですよし、はいはいはい、はい、で、ここにで、ぽちゃりこれも裏表、ぽちゃりと取りまして、はい、おお、おいしそう、よくたっぷりつけてください、はい、これが接着剤なんで、あ、接着剤、この接着剤が少ないとパン粉つかないんで、つかないんですね、じゃあいっぱいつけておきます、なかなか大きいんで上手につかないですね。そうなんですね。いきます。はい。ドバッ。はい。おお。そして、はい、上からパラパラ。あ、かけてあげるんですね。うん、パン粉を直で触ることがあまりないので。うん、料理しないとね。パン粉ってパンですか？そうですよ、パンの。あ、粉、はい、ですもんね。そうです。だからこんなパン感があるのか。裏もね、くっついてるんで。お、もっとね、あ、もう一回置いてください。あ、もう一回置きます。うん。いっぱいかけといた方がいいですよね。もう、で、ちょっと。あ、ギュッギュッと。ギュッギュッと。もっとね、グッと押していいですよ。あ、本当ですか？うん、なんか痛くない、痛くない。痛くないか。痛くないか。これつけない。染み込ました方がいいですもんね。染み込むというか、よくくっつける。なるほど、うん。この状態で。はい、わかりました。はい、いいと思います。あ、ありがとうございます。いいんじゃないですか。やったー、はい、すごい。なんか、じゃがいもじゃないみたい、本当に。美味しそう。こういうの見ません？あ、え、あれがマッシュポテトなのかな？